今年2021年3月で福島原発事故は10周年を迎えようとしています。10年といえば人間にとっては長い年月ですが、放射性物質にとってはわずかな時間に過ぎません。コロナパンデミックにより日本各地でも緊急事態宣言が発令されましたが、原発事故の緊急事態宣言は2011年3月からずっと発令中のままです。おしどりまこさん、けんさんは福島事故以来、東電の記者会見に通い続け、厳しい質問を投げかけてきたばかりでなく、健康や環境に対する影響を調査し、福島第一原発での作業や福島に住み続けてきた人、帰還した人、避難した人たちが直面している問題を詳しく取材してこれまでも報告してきてくださっています。福島の現状についての報道がどんどん少なくなる中、私たちには心配していることがたくさんあります。汚染水の海洋放出はどうなるのか、健康被害、基幹政策の実態、未成年対象の甲状腺定期検診の今後、福島第一での収束作業計画の進行具合など、数え上げるときりがありません。そこで今日はまこさん、けんさんにお二人の見た10年後の福島の現状、問題点、それから今後の見通しなどについてお話をしていただきたいと思います。それではおしどりまこさん、けんさんに登場していただきましょう。まこさん、けんさん、こんばんは。こんばんは。日本では遅い時間にどうもありがとうございます。これから1時間ほどマイクをお預けしますので、どうぞ自由にお話しください。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。今日は、世界のいろいろなところから、この時間にお集まりいただき、ありがとうございます。ありがとうございます。お伝えしたいことがいっぱいありますので、今日は本当に短い時間なので、すごく削ったんですけど、たくさんあるので、急いでお話をします。どうかついてきていただけるとありがたいです。よろしくお願いします。じゃあもうすぐに準備始めましょうか。そうしましょう。ではよろしくお願いします。原発事故から10年ってよく言われるんですけど、ずっと取材をしていると、そしてもちろん原発事故を被災された方とか、ずっと追い続けている方はみんなそうだと思うんですけど、原発事故が始まって10年という感じです。まだ10年、たった10年だよね。で、私たちはおしどりまことけんと言いまして、2011年原発事故があった当時は芸人だったんですけど、ずっとその後原発事故の取材をしています。こんな感じでずっと東京電力の記者会見に、東電の記者会見だけでなく、いろんなところに取材をし続けています。今日はそういう、私たちが芸人だけどなんで取材始めたかっていう話は置いときまして、10年原発事故が続いている中で、私が見続けたことは、たくさんあちこちに嘘とかごまかしとか隠蔽があったということなんですね。で、あちこちに本当はあるんですけど、でもそれが報告書にまとめられた段階で、新聞の見出しになった段階で、どこにごまかしがあるのか、どこに情報が隠されているのかわからないことになっていて、本当は全然議論ができてない、調査ができていない話が、まるで既成事実のようにどんどん出てきていることです。で、それは偶然ではなくて、初めから2011年の原発事故の直後から、事故の汚染はなかったと。そういうストーリーありきで動いていたんじゃないかと思います。今日はそのごまかし、あちこちのごまかしをいっぱい話そうと思いますけど、たくさんあるので皆さんついてきてください。で、まず一つ目。被爆の影響ない。それでいいんだっていう話をします。これはどういう話かと言いますと、福島県立医科大、原発事故の後、福島県の方々の健康調査、県民健康調査っていうんですけど、それを主体となって実施しているのが、福島県立医科大というところです。で、その県民健康調査を、検討委員会、県民健康調査検討委員会というところに、定期的に健康調査の結果が発表されるんですけど、そこに取材を続けていまして、その、2018年ですね。2018年の検討委員会を取材していたときに、この酒井明さんという方が、急に私のところに来て話しかけたんですね。その動画をまず聞いていただきます。
酒井明さん、私その時急に話しかけられて初対面で、そして私はメディア席に座っていて、ケンちゃんがカメラを回していてね、取材体制だったんですけど、急にびっくりすることを話しかけられて、偶然私たちはそれを全部録音してたんです。それを聞いてください。まあ、ちなみにその、酒井明先生というのはですね、原発事故の後、2011年の原発事故の後、ちょっと見にくいですけどね、これは県立医科大のサイトです。2011年11月に、原発事故後の住民の方々の被爆による影響を調べるために、作られた放射線生命科学講座の教授の方なんですね。で、広島大学から福島県立医大に原発事故後来られた方です。なるほど。じゃあ、その方が私に何を話しかけてきたかっていうのを聞いてください。だらだら続けるのに高い時間があって年に4回も5回もやるんかいって、もっと生産的な会議にしましょうって匿名でそういう文書がありました。いやでもなんかその俺の名前絶対だったでもいや絶対そこが絶対重要だから上げやすいわこれ工場さんがこうとかどこでねそうですねからみんなねもうあいたこいって言ったら言わないよもうやめてそうなんですよ。それはねすごくそう思います。それはすごくそう思います。だから誰か一人の発言がどうこうっていうのも被爆で障害とか心配になっちゃって被爆の影響なんていいんだけどなんすか被爆の影響とかないんですか言っちゃってもっとね健康とかこういうのとかね大きくもっと大きく舵を取ってちょっと言っていやいやここでなんか県の内容かなんかこういうのか言われて前のところで言われていろいろ調査が出てきて多分影響があるかないかっていうのは今後まで調査をする100年後に分かるのよそうですそうです50年いいじゃんだから100年後におそらく分かるので今上げ足の取り合いをするより、まあ、ちょっとなんかいろいろ調べましょうよでいいんですよみんな甘くて俺やって言わねえいいんだって死んだ僕らが死んだ後に分かるからそうだって広島長崎だってそうだよこっちにしとこう。こういうことを話しかけられたんですね。事故後、福島県の方々の県民健康調査をするために、広島大学から移動されてきた方が、どうせ被爆の影響なんかないんだと。俺らが死んだ後にわかるんだ。広島、長崎だって100年後にしかわからないんだと。あの動画、まあちょっと聞き取りにくいのが長く続くんですけど、最後の方に、もう10年なんだから、節目で調査をやめるためのきっかけの質問をしろというふうに私に言ってきたんです。で、まあもちろん私はそれを飲みませんし、俺の名前出すなよということは、じゃあまあ、ちゃんと音が取れたら後から出すかなぐらいにしか思わないんですけど、その方はもちろん現役で、2021年、来月の2月13、14日と福島県立医大の県民健康調査国際シンポジウム、県民健康調査の10年とこれからという国際シンポジウムがあるんですけど、その2月14日のセッションに、講演をされる方ですね。今もずっと県民健康調査に関わっておられる方です。調査をされる方が被爆の影響なんかないじゃないか、どうせこんなことしなくていいじゃないかと思いながら調査をして、そしてそれがどのような議論になっているのか。まあ、他にもいっぱいごまかしとかはたくさんあるんですけど、そもそもそういう方が調査に関わっているということを一番初めに共有したくて、この動画を流しました。で、今回、そうですね、甲状腺に関するご質問を事前にいただいたのがとても多かったので、少しそのことをお話ししようと思います。そして、その甲状腺検査について、チェルノブイリの原発事故では、事故と因果関係が、唯一認められたのが子どもの甲状腺がんだけだったので、実際取材に行くと他の健康被害もたくさんお話を伺うんですけど、この甲状腺のことが注目されているわけですけれども、事故後私が取材をしていますと、そうですね、まずその、県民健康調査の子どもさんの甲状腺に腫瘍があるかどうか調べる検査、その前に、本当は原発事故の後、直後に
子どもたちの甲状腺がどれくらい被爆しているかっていう調査が本当は必要だったんです。まずその話をしようと思います。本当は事故直後に測定しないといけなかったんですけど、実際子どもたちの甲状腺を測定できたのは1080人だけでした。川俣町、飯舘村、いわき市のお子さん方だけでした。で、あと残っている内部被曝のデータとしては、弘前大学の徳波先生が測ったもの、そして長崎大学の松田先生が長崎県で測ったものしか、事故直後の内部被曝のデータというのは参考になるものがありません。本来、内部被曝どれくらいされているのかというのは、チェルノブイリの知見を踏まえればきちんと測定しないといけないということは分かっていたんですけど、ほとんど測られてないです。ちなみにちょっとここ、私、それぞれ松田先生や常波先生にも直接取材に行ったので、ちょっと豆知識なんですけど、事故直後、福島県で空間線量が高すぎて、人体の被曝、内部被曝を測るというのはとても難しかったんですね。で、常波先生にどうやって測ったんですか？どこがバックグラウンド、空間線量が低くて、人間の内部被曝を測定できるところっていうのはどこがあったんですかと聞くと、面白いことをおっしゃっていて、ホテルに泊まっていたときに、そこに避難してきていた南相馬の方々の測定を常波先生されたんですけど、ホテルについていたカラオケルーム、カラオケって防音でね、二重扉だったり、防音の壁なんでとても分厚いんですよ。ホテルについていたカラオケルームがとても遮蔽されていて、そこが空間線量が低かったので、そこで測定することができたとおっしゃっておられました。だから、ちょっと豆知識ですけど、もし原発事故が日本で今後もたびたび嫌なことですけど、起こりそうですので、何かあったらカラオケルームです。結構シェルターになるそうです。なるほど。はい。で、その常波先生のデータも実際、最初に出されてから、ものすごくその後線量を下に下方修正されたんですけど、そこにもいっぱいごまかしはあるんですけど、今日はちょっとその話は置いときまして、2012年の9月13日に、原子力安全委員会が小児甲状腺被爆調査に関する経緯についてという文書を出しました。はい、ちなみに安全委員会自体は、2012年、原子力規制庁に組織として移り変わって安全委員会自体はなくなるんですね。で、なくなる直前に原発事故に関する情報をどんどん情報公開をして、そして最終的になくなります。その時に出してきた文書の一つなんですけど、2012年の9月、原発事故直後の甲状腺の子どもたちの測定がどういう変遷があったかというのを出しています。そこで次行ってください。この1080人の飯舘、川俣町、いわき市の子どもたちを測定したときに、最初3人の子どもたちがちょっと突出して線量が高かったんですね。なので、その3人については、もっと詳細な調査をするべきだと。そういう安全委員会はそういう、アドバイスをするんですけど、OFC 医療班、オフサイトセンターと言いますね。内閣府医療班の方から、本人家族に多大な不安を与えるとの理由で、甲状腺モニターによる再測定を強行に否定されたということです。次行ってください。はい、で、再度同じようなやり取りが続くんですけど、やはり4月1日に原子力安全委員会より甲状腺モニターを用いた追跡調査の必要性について問題提起がなされたものの、このような追跡調査を行うことが本人家族及び地域社会に多大な不安を与える恐れがあるということで、詳細な測定はなされませんでした。なので、省庁の官僚の中でも、本当は甲状腺の測定をもっと詳細にすべきだと。どれくらいの被曝が子どもたち甲状腺にあったのか調査するべきだということで動いた方々もおられたんですけど、不安を与えるからということで、事故直後から調査はなされませんでした。この不安を与えるから調べないということが、原発事故の後、キーワードのようにたくさんつきまとってきます。でも、事故後の2011年3月に不安を与えるも何も、原発事故が実際にあって、まずどういう状況か調べるという、とても当たり前のことが、不安を与えるという、さも住民側に寄り添ってるようだけど、本当は調べるべきものを調べなかったという不作為が感じられます。次で言ってください。そう、ごまかし。不安を与えるから線量測定をしなかったです。次言ってください。で、その1080人、事故直後の甲状腺スクリーニング、甲状腺測定が、なかなかそれが、情報として外に出てこなかったんですけど、私がその取材をした中でね、飯舘村の方に、直接測定の時に手伝った方に話を聞いて、
そんな測定をしたなら情報公開をするべきだ。本人の測定をした方々に線量を知らせるべきだということを質問してたんですね。はい、そうです。で、なのでこの資料には、なぜこの小児甲状腺スクリーニングの数値を説明会を開き、住民に伝えるきっかけになったかという経緯も書かれてるんですけど、それは、2011年の5月31日の記者会見で、小児甲状腺のスクリーニング、数値が本人に知らされていない件が質問され、原案事務局の審議官は保護者に測定結果を伝えるべきとの見解を示し、オフサイトセンターに伝えることとしたと書いてあります。で、そのリンクを見ると、統合会見の議事録には私がした質問が書いてあります。この時、原子力安全委員会や被災者生活支援チーム内、医療班の方でも、子どもたちの甲状腺の測定をもっとすべきだと。そして、測定した値は、住民の方々にちゃんと知らせるべきだと、動いていた方がいたんですね。だから、私が質問したことがきっかけで、ほら、やっぱり要望の声があるからということで、後押しができて、公開することができたと、後から言われました。やっぱり声を上げるということは、中で少しでも、ちゃんと対応したいという方の後押しになるんだなと、一番初めに気づいたきっかけでもありましたね。で、まあ、甲状腺の測定、どれくらい被爆したかっていうのは本当に少ないものとされていて、少ないものとされながら、被爆はなかったということにされ、甲状腺検査、がんの方ですね、は続いているけれど、被爆はなかったから、まあ、影響はないんだという結論に今、持っていかれようとどんどんされてるんですけど、その甲状腺の測定、事故直後の測定というのは、他にも実はいろいろあって、いくつか情報開示請求で出てきたものともあるんですけど、例えば原発事故直後に、3月17日に福島県立医大の付属している保育園があるんですね。お医者さんとか看護師さんの方々の子どもたちを預けている保育園。そこの子どもたちを甲状腺の透過線量を測ったら、全員がバックグラウンドレベルで、まあ、問題がなかったというような一文があったので、じゃあそれを実際にどういう数字だったかということを見てみますと、これ情報開示請求してくださった方がいらっしゃったんですね。で、3月17日の測定は、これ一番下のところに、なんて言うんでしょうね、タイプミスになってるんですけど、バックグラウンド4が過ぎるみたいに書いてるんですけど、これおそらくバックグラウンドが高すぎるという意味で、低い場所がない。測定するときに、もともと空間線量が高ければ、甲状腺の線量を測りたくても、周りに影響されて測れないんですね。だからバックグラウンドの線量が低いところで、甲状腺からどれくらいの線量が出てるかっていうのを測らないといけない。しかし、バックグラウンドが高すぎる低い場所がないということが、生データには書いてあります。ちなみにね、バックグラウンドは、1マイクロシーベルトパーアワーということが、一番上に書いてますね。データにはバックグラウンドが高すぎると書かれながら、外に出てくる資料にはバックグラウンドと同程度で、バックグラウンドが高すぎるということはここには書かれていません。外に出てくる文章には。なので、事故直後の甲状腺の測定というのは、いろいろな研究者が実はあちこちでされてるんですけど、それは今も表に出てきていません。次、大気への治療、こういう全体的な話もしたりしなければ。これは、福島県を赤いアウトラインで囲っています。福島第一原発からプルームというんですけど、いろいろな放射性物質の流れであちこちに散りましたが、ごまかしとして汚染の測定は事故直後特にですけど、行政がした測定は原発の近辺のみだったんですね。文科省が出してきた地図は、原発から狭い範囲でした。本当は福島県だけでなく、東日本広い範囲で汚染が広がっていたんですけど、行政では本当に狭い範囲での汚染地図しか出てきません。後の汚染がどうなっているのかっていうのは、なかなか分かりませんでした。で、それをもとに、いろいろな避難区域、避難指示区域、計画避難区域ができたんですけど、狭い範囲の測定だったので、それを反映したものしか出てきてないです。なので、いろいろな市民団体の方々が、市民団体というより市民放射能測定室の方々が、土壌を測定し、そして放射能測定マップ読み解き集という土壌マップの測定集を
出されました。ちなみにこれは英語版もあるので、どうぞ皆さん、海外の皆さん、このサイトを見て購入してください。次行きましょう。で、2011年3月だけの放出ではなく、原発事故の時だけではなく、実は常に放射性物質を放出し続けてるんですね。大気中に1時間10億ベクレル放出し続けていることを公表したのは2011年の7月です。まあそれ、私が3ヶ月質問して出てきた話なんですけど、まあそれは置いといて。2011年の9月以降になってからこういう分かりやすいグラフが東京電力から出てきました。2011年3月15日は1時間に800兆ベクレル出てたんですね。で、どれくらい放出し続けているのかというのが具体的に数字で出てきたのは7月の段階で6月の数字、毎時10億ベクレルというのが出てきました。常に放射性物質が放出し続けということは2011年はなかなか分からなかったんです。で、でも2011年のグラフ見てもお分かりの通り、3月爆発時のやっぱり放出は凄まじかったんですね。で、それがどこまで飛んでいったかと言いますと、次見てください。こうやってやる。2017年に、ドイツ国立物理工学研究所、PTB で教わったんですけど、次見てください。ここは、ドイツで、空気中の放射性物質を測り続けている部署なんですね。このグラフ、横軸は1960年代から現在までですね。で、真ん中の1986年でピンとこう高く上がっている赤のグラフがチェルノブイリの原発事故で、2011年、右端の方でピンと上がっているのが福島第一原発事故の放射性物質をドイツでキャッチしたものです。で、次のグラフは横軸が2011年になります。2011年の第何週目かということですね。第13週目、3月15日から始まる週ですけど、その時にセシウム134と137の大きなピークが見られるということを示しています。で、セシウムだけでなく様々な単半減期、短い半減期の各種もドイツで計測されたとおっしゃってました。このような測定が世界中にありますので、2011年3月、福島第一原発から放出された放射性物質は、だいたい10日で世界を一周したと言われています。今もう何週目も入ってるんでしょうね。じゃあ現在どれくらい放射性物質が出ているのかというと、一番最新の2021年1月25日の東京電力の資料ですが、一番右端、2020年12月のところを見ますと、これちょっと読みにくいですけど、1.2×10 の4乗と読みます。1時間に、1万2000ベクレル空気中に出しているということですね。でこれずっと1年見ますと10の4乗から10の5乗という数字が続いておりまして、ここ数年、もう4、5年そうなんですけど、1時間に数万から数十万ベクレルの放射性物質を空気中に出しています。事故直後から考えるとそれはだいぶ減ってるんですけど、それが多いのか少ないのか、危ないのか危なくないのか、もちろん行政とか東京電力は危なくないですみたいなことしか言わないので、多いか少ないかを比較することはできると思うんですね。事故を起こしてない原発がどれくらい空気中に放射性物質を出しているのかというと、これは関西電力の原子力発電所が大気中にどれくらい放射性物質を出しているのかというグラフです。で、E の4、E の5という数字が美浜原発のところで見られますけど、10の4乗から10の5乗と書いてあるので、これ福島と同じくらいかなと思うんですけど、これよくよく考えると左の方見ますと年度なんですね。1年に10の4乗とか10の5乗の量を事故を起こしてない原発は放出していると。で、ちょっと細かい話なんですけど、さっきの関西電力の大気中への放出は要素で、福島第一原発で見ている大気中の放出の、気体廃棄物はセシウムなんですね。要素、セシウムを要素換算すると、今ほとんどセシウム137とか出ているんですけど、40倍要素換算をするには、セシウム137を要素換算するには40倍という数字になります。これ、イネス。原子力事象評価尺度と言いまして、原発事故のレベル7とか、レベル3とかそういうのを決めるマニュアルがありまして、それの数字ですね。いろんな原発事故に応じていろんな放射性物質の各種を出すので、
それをすべて要素に換算するとどれくらいの量を出したのかということで、レベル7とかレベル4とかそういうのを判断するんです。つまり、今どういう状況かと言いますと、事故を起こしていない原発が1年間に放出する量を福島第一原発は1時間で放出しているということになります。それは安全か危なくないかの判断は、いろんな議論がやいやい言ってくる方がおられると思いますけど、で、厳密に言うと事故を起こしてない原発が1年間に放出する量の40倍の量を1時間、要素換算するとね、放出しているということになります。で、次行きましょう。大気中への放出量の話ですけれども、いろいろ調べていくといろんなことがわかるんですけど、実はセシウム134というのは放出量に含まれていない。いや、もちろん含まれてるんですけど、計算に入っていないということです。これは2012年に東京電力が出した原発事故で、どれくらい空気中に放射性物質を出したかという資料で、様々な論文にこの数字が使われています。で、900ペタベクレル空気中に放出した。ということになって、それがよく論文で使われているんですけど、これ、ですね、900ベタベクレル、さっき言いました、要素131、セシウム134、セシウム137をすべて要素換算すると、さっきのイネスの評価で900ペタ。ペタってね、1000兆ベクレル、10の15乗らしいです。ちょっとなんか、1000兆ベクレル、900ペタだからもうなんて言うんでしょうね。日本語の桁数で、ちょっとわかんないよね。わかんないね。害とかなんとかっていうやつかな。で、なんですけど、ここ、私、赤線引いているところ、他機関との比較のため、要素131とセシウム137のみを対象とした。これどういう意味かと言いますと、当時も取材しましたけど、保安院とか原子力安全委員会は要素131とセシウム137しか出していないので、他の機関と足並みを揃えるためって言いましたね、東京電力。足並みを揃えるために、東京電力も一応セシウム134は測定してるけど、それは要素換算して合算はしていないということでした。要素131とセシウム137だけで900ペタベクレル。本来、ドイツのブラウンシュバイクの研究所、PTB の研究所にも、他の様々な短い半減期の放射性物質は届いているので、要素やセシウム以外も出てるんですけど、そもそもセシウム134ですら大気の放出量に入っていないということです。これはちょっと事故直後の話になるんですけど、これは福島で開業しておられた整形外科の先生にいただいた資料です。ちょっと興味深かったので、この関連で出します。整形外科の先生、レントゲン室を持っておられる方、医療従事者の方は、もともと原発事故の前から常に医療従事者として職業被曝を図るガラスバッジを持っておられるんですね。で、その事故の前から、どれくらい自分が職業被曝するのかというのを測ってらして。で、原発事故があって、その常に職業被曝を測っているガラスバッジがどうなったか、どういう説明になったかっていうと、ちょっと見にくいんですけど、真ん中のあたりに書かれています。確かに線量が高くなったんですけどね、通常の環境下より高い値を示しておりました。この要因の一つとして、福島第一原子力発電所の事故に伴う自然放射線量の増加が考えられます。つまり、原発事故によって自然放射線量が上がったけど、職業被曝の量としては変わってないですよって言いたいことはわかるんですけど、原発事故によって自然の放射線量、事故で上がっているのに、それはなんていうか、換算されない、考慮されないっていうのは、おかしなことだと思います。本来なら、職業被曝と同時に原発事故による被曝というのをちゃんと換算できるはずなので、おかしな文章だということで、当時いただいたものの紹介でした。次、大気中への放射性物質の話でしたので、汚染水の話もしたいんですけど、はい、ちょっともうこれだけで1時間半ぐらいかかる話なので、丁寧に話をすると、今日お伝えしたいことだけお話をします。私は汚染水の問題は、とても東京オリンピックが影響を与えていると思っています。2013年の9月に、世界に向かって、福島第一原発はアンダーコントロールだと。汚染水はブロックしていると。そうやって東京オリンピックが決まったわけですが、ずっと取材をしていますと、汚染水の漏洩が相次いだのは2013年ということなんですね。
10年続けて取材をしていても、とても汚染水が大変だったのは、もう本当に2013年なんです。4月に地下貯水槽というところの漏洩があり、この時、深夜に緊急臨時会見がありました。で、2013年7月に、護岸エリアというところで、地下水の汚染が見つかり、それは今もずっと現在も続いていて、汚染が減る一方ではなく、最高値を更新し続けています。で、2013年の8月に、H4 タンクエリアという高濃度汚染水を処理をしていたタンク群から、大量の汚染水が漏れました。で、そしてその2013年9月に東京オリンピックが決まったんですね。で、ちょっとこれも関連で、その後に韓国が水産物の輸入規制強化をします。これ全部一連のことを把握していないと、それぞれのことが理解できないので、ちょっとこれだけ話をさせてください。ちなみにこれは、その地下貯水槽の漏洩があったとき、2013年4月6日の12時25分、0時25分にメールが来て、午前1時半から臨時会見を開くというメールが来たときです。10年取材をして深夜1時半に臨時会見が招集されたのは2011年以外ではこの時だけでしたね。で、2013年8月の H4 タンクエリアからの漏洩。これ原子力規制委員会のホームページですけれども、8月19日に発生した汚染水貯留タンクからの漏洩についての話です。これはどういうことかと言いますと、イネスのさっきの原子力の事故の評価ですね。レベル3の漏洩事故と判断されたんです。チェルノブイリの原発事故と福島第一原発事故はレベル7なんですね。で、福島第一原発事故の敷地内なんですけど、そのレベル7の事故とは別に、汚染水漏洩の事故としてレベル3を新たに認定されたんです。で、これは福島第一原発の事故と別個の漏洩だということで。で、やっぱり10年取材してて、そのように、漏洩の事故でレベル3と評価されたのは、まあ、この H4 タンクエリアの漏洩のみですね。で、8月28日にレベル3の漏洩事故ということが発表された10日後に、次行ってください。東京にオリンピックが決まったわけです。汚染水はブロックだと。福島第一はアンダーコントロールだと。もちろん東京電力の記者会見で、その後の直後の記者会見では、荒れました。どういうことだと。レベル3って決まったところじゃないか。漏洩がね。っていうことで。で、そして2013年9月に韓国が日本の水産物の輸入の規制強化をするんです。で、新たにストロンチウムとプルトニウムの検査証明書も追加で要求をします。で、これも後で口述しますね。これに関しても。で、韓国が日本の水産物の規制強化をした理由として、赤線の3つ目ですね。日本政府が今まで韓国政府に提供した資料だけでは今後の事態を正確に予想することが難しいということで、規制強化をしました。まあ、これは韓国政府でなくても、取材してた当時、私たちも、まあ今もだけど、同じだと思います。出てくる情報だけでは信頼はできない。で、その後、外務省が WTO っていう、なんていうんでしょうね、貿易関係の裁判所みたいなところですね。韓国が日本の水産物の輸入規制をかけているのは不当だと言って訴えるんですけど、結局その上級審も言った結果、日本は負けます。で、まあ、韓国以外、中国とか他の国の方がもっと日本の輸入のものを輸入しないっていう輸入規制かけてるんですけど、なぜ韓国だけ訴えたかというと、2011年の原発事故の時に、まあ、世界のたくさんの国が日本のものを輸入しませんという対策を取ったわけですけど、2011年以外で、その後新たに輸入規制を引き上げたのが韓国だから、韓国だけ訴えたというのが、日本政府の理由、WTO で韓国だけ訴えた理由でしたね。はい、でも、実際取材しておりますと、そして当時、東京電力の記者会見には中国や韓国のメディアの記者さんもいらっしゃったものね。取材していると、2013年、東京オリンピックが出てくる頃に、本当に情報が出なかった。それはやっぱりオリンピックのせいじゃないかと、今でも私は思います。2014年2月6日の資料なんですけど、2014年2月というのは、オリンピックが2013年9月に決まりましたので、その後ですね。2014年の2月に
2013年8月、7月の護岸地下水の福島第一原発の海に近いエリアの地下水の汚染のストロンチウム、その値が発表されたんです。なぜそんな7月に水を取ったものが、なんでその次の年の2月に発表されるの？それはやっぱりオリンピックの前に地下水の汚染の値をはっきり出すことはできなかったんじゃないかっていうのが、当時記者会見でも質問が相次ぎました。護岸地下水、その護岸の海に近いエリアの地下水がストロンチウム90が1リットル中500万ベクレルという値があったんですね。それはスケジュールから言って本来オリンピック誘致が決まる2013年9月の段階では分かっていたんです。それは東京電力も認めました。けどなぜ情報を出さなかったかっていうと、その理由がすごかったね。あまりにも高すぎて、その測定が正しいかどうか分からなかったので、何度も測り直しましたという理由でした。なので、2013年取材をしていると、オリンピック決まるか決まらないかという時に、本当に汚染水の情報が全然出てこなくなり、汚染水、漏洩事故は続くけど情報が出てこないという状態が続いていたんです。もうちょっと次の、この魚のあたりの話は飛ばしましょう。はい、アルプス処理水も、飛ばしましょう。これ飛ばしましたか？はい、そうだね。このガラスバッジはどうしますか？ガラスバッジも飛ばしましょう。はい、甲状腺検査に行きましょう。はい。県民健康調査の甲状腺検査、子どもたちの甲状腺をエコーで測って腫瘍があるかどうか、どうなっているのかという調べる検査の方について話をします。前半話したのは被爆線量の方ですね。自己直後に測るもの。で、そうですね。この検査の問題点は、ずっと取材をしててびっくりしたのは、2017年に大きな問題が、分かったことです。一次検査で子どもたちの甲状腺を調べ、何かあれば二次検査に行き、何もなければ2年後の次の検査に回ります。今までというか2017年まで二次検査の段階で悪性ないし悪性疑い、甲状腺がんの悪性ないし悪性疑いになった人のみが人数として集計、発表されていて、この赤の部分、通常診療で小児甲状腺がんと診断され手術をされていたとしても、一切発表されていなかったということが分かったのが2017年なんです。なぜこういうことが起こったか。この二次検査の段階で、もう一度2年後に見てみましょうということになると、次回検査に移るんですね。でも2年後だとちょっと期間が空きすぎるので、半年後とか1年後に見ましょうということになると、この通常診療に移るんです。その2年ごとの検査期間、サイクルから外れた人は、もうこの県民健康調査で甲状腺がんの数として発表される内訳には入ってこなかったんです。でもそれが分かったのが2017年でした。で、その時大問題になったんですけど、福島県立医大が出してきた資料がこれで、そもそももともと発表する予定になかったと。この枠の中が県民健康調査で、二次検査で2年後の検査、次の2巡目の検査に回されないのならば通常診療に移るので、そもそも発表対象じゃなかったという驚くべき回答をし、当時は検討委員会の委員はそれの回答に対して不誠実だと怒り、県民健康調査で見つかった子どもの甲状腺がんが何人かということで議論が進んでいたのに、そもそもこのような枠外、発表しない数がいたことなど聞いていなかったと。説明はなかったと。
議論できないじゃないか。ということで、ここに何人いるのかできるだけ早く出すようにということになりました。で、2017年から2年後の2019年に調査しますということで、これは最新の、今月もありました県民健康調査検討委員会での人数も合算した小児甲状腺がんの悪性ないし悪性疑いの方々の数です。先ほど説明した枠外というのは、今まで発表してこなかった数ですね。一応12名ということになっていますが、それが全員かどうかということは分かりません。なぜかというと、福島県立医大病院で手術した方しか発表されなかったからです。で、私も手術された方、直接話を伺ったりで伺いましたけど、県立医大福島以外で手術された方、県民健康調査がきっかけで甲状腺がんが見つかり、でも福島県立医大の病院以外で手術をされた方というのは、もうこの検討委員会の県民健康調査の数には入ってないからです。それはカウントしていないということを記者会見でも福島県も県立医大も認めました。で、県民健康調査の甲状腺検査、2011年3月11日時点で18歳以下の福島県の方々が対象です。で、その後2011年4月から2012年3月生まれ、日本では2011年度って言うんですけど、その生まれの子どもたちも検査対象になります。けど、2012年、13年、14年、その後生まれた子どもたちは検査対象ではありません。チェルノブイリの原発事故では、事故後に生まれた子どもたちを検査をして、事故を経験した子どもと事故後に生まれた子どもを比較して、そうすると、事故を経験した子どもたちの方が、優に小児甲状腺がんが多かったので、因果関係があるんじゃないかとなったんですね。だから、事故後に生まれた子どもたちも検査し続けることというのは、チェルノブイリのことを考えるととても重要なはずなんですが、そもそも検査対象には含まれていないという検査計画でした。で、20歳までは2年ごと。1巡目、2巡目、3巡目、4巡目、今5巡目に入りかけという段階ですね。で、20歳を超えれば5年ごと。これを節目検診と言います。1巡目で116人、2巡目で71人、3巡目で31人、4巡目で27人。節目検査、5年ごとので7人。そして枠外で12人。公表されているだけで264名の方が小児甲状腺がんの悪性ないし悪性疑いということです。けど、先ほども何度も説明してます通り、それが全員の数では全くなくて、全員ではないということ自体は、福島県や県立医大も認めています。1巡目だけ、福島県県立医大病院以外で、他の病院で手術された方も含まれてるんですけど、2巡目以降は入っていません。で、事故直後、子どもたちの甲状腺の透過線量、どれだけ被爆をしたかというのも、きちんと測られていない上、その後どういう状況になるかというこの甲状腺検査、本来すごく必要なんですけど、今、甲状腺検査の縮小すると、学校検査を止めるという議論がまた出ています。10年目ということでなくしてもいいんじゃないだろうかとか、過剰診断とか、負担がかかるとか、いろいろな理由で、コロナで大変な時に、火事場泥棒的にそういう議論が進められていますので、日本の皆様はそこにも注目していただければと思います。甲状腺検査ともう一つ、私、初めからちょっと気になっていたのが、妊産婦の方々の調査なんですね。赤字のところ、先天奇形、先天異常発生率は本調査の結果、2.19 から 2.85% であったが、一般的には3から 5% と報告されていると。おそらくこれが取りまとめとして、10年の節目に出てきます。そして妊産婦調査がおります。で、この一般的には3から 5% と報告されていると数字なんですが、これは昔から出ていて、2013年の妊産婦に関する調査の実施状況にも、赤字のところ、胎児出生時の先天奇形異常の発生率は全県で 2.7% であり、一般的な出生時の先天奇形異常の発見率3から 5% と同様であったということが書かれています。これ私、
この資料が出てきたときから、3から 5% というのはどこに書いてある数字なんですか、どういう状況の数字なんですかって記者会見で聞き続けてきたんですね。その異常があるんじゃないかとかじゃなくて、どういう調査になっていて、何と比較をしているのかというのは、私はすごく重要なことだと思ったからです。でも、一般的にはガイドラインの数字です。どのガイドラインですかみたいなやり取りがあったり、なぜ福島県の過去の数字と比べないんですかとかね、そういう質問をよくしていました。そしたら福島県の過去の数字はないということでしたね。はい、で、その3から5%っていうのは比べるのに値する数字なのかとか、同じような調査なのかとか、いろいろ聞いてたんですね。でも、甲状腺以外の質問をする記者はおらず、妊産婦調査のこと、そういう異常出産のことを話すと、風評被害につながるということで、情報はあまり出てこず、そしてそういう質問をすることも、なんて言うんでしょうね、につながる。質問してるだけなんだけどな。そういうような状態にもなってしまいました。でも、今月の検討委員会で、もうこの報告書がこれで終わってしまうというときに、臨床医の先生がこれに対して疑問を投げかけるんですね。室月先生とおっしゃるんですけど、この先生は以前から何度も何度も、この3から 5% っていうのはどういう数字だ、ちゃんと比較できるのかということを、ちゃんと疫学者を入れて評価した方が良くないかということを言っておられました。ちょっとその動画も見てください。よろしいですかね。はい。それではこれはこういう形で受け止めさせていただきたいと思います。最後に何かご発言があればお伺いします。委員の皆さん何かございますでしょうか。室月先生どうぞ。はい。宮城県立子ども病院の室月です。前回の委員会で、今年度終了する妊産婦調査の結果取りまとめについて、できれば外部の専門家から意見をお伺いしたいということを提案して、そのことに関して今回、その回答といいますか、検討がなされるかと思ったんですが、議題に載ってないものですが、事務局に、問い合わせをするとは、すでに却下されているという返事をいただきました。そこでもう一回ちょっと、本日の委員会で、再度、定義、提案させていただきたいと思ってます。仮にその最終取りまとめで、数年前に出た2016年でしたか、週間取りまとめと同じように、生まれてきた子供の異常は一般に報告されている3ないし 5% に比べると高くなく、むしろ低いみたいな評価があったんですけれども、もし同じような表現なんとすれば、やはりちょっと、県民健康調査のまとめとしては、子供騙しであると思いますし、もしそういうことになれば、私としては、その、取りまとめに対して承認できない。むしろ反対することになるかと思います。で、ちょっとその理由に関して、少し書いてきたんですけども、それを5つ挙げます。で、その5つというのをまとめて、この室月先生の言葉を私すべて書き起こして、また、近々記事としてまとめます。すべて全文出して。で、本当にその3から5% の数字の根拠とは何か、これまでも言われている数字らが一体何を出しているのかとか、そもそも1000点以上とは何かというのを厳密に定義しないで、全く別個のデータを出してきて比べることに学問的に意味がないとか、この妊産婦調査はアンケート調査なんですね。アンケート答えてくださいって言って、返ってきたものをまとめたものなので、3から 5% という数字のものが、病院側で作った数字であれば、アンケート調査とそんな比較できないんじゃないかとか、そのようなことをおっしゃっておられます。でもこれは私、2013年からまとめが出てきた時から疑問だったんですが、でも私は門外漢なので専門家ではないので、3から 5% の数字ってなんだって、専門家だったらすぐ分かる数字なのかなとか思ってたんですけど、やっぱり臨床の専門の方でも、子供騙しだと、この取りまとめは承認できないと、強い言葉でおっしゃるものだったということが分かりました。で、妊産婦調査だけではなく、甲状腺検査でも甲状腺の専門の方が強い言葉で、その評価はおかしいということが、この検討委員会の議論の中で何度もあったんですけど、でもその議論は報告書には反映されず、そして外に出ていく新聞記事には、見出しには反映されません。議論と違う
もうそもそも結果決まってたんじゃないのっていうようなものがよく反映されていきますね。甲状腺検査だけでなく、妊産婦調査や様々な調査がされていますが、それぞれきちんと議論されているように、評価されているようには、私はずっと取材をしてきて、あまり感じられません。残念ながら。で、次、裁判のお話をしようかと思ったんですけど、東京電力の記者会見や、様々な省庁の記者会見だけでなく、裁判の取材もあちこち私たち行ってまして、この写真すべて、ケンちゃんが、相方が撮ったものなんですね。おそらく多分私たち一番足運んでるね、訴訟に。そうかな。いろんな裁判所、期日に。で、そうですね。裁判で国の責任、東京電力の責任があるかどうかっていうのが、大きな争点の一つなんですけど、皆さんにぜひ把握して共有していただきたいのは、原発事故が起こったのは津波のせいだということに、2012年の政府事故調査報告書で、まとめられているので、事故を起こすような津波が予測できたか、事故を起こすような津波を回避することができたかという、この2点が全国の集団訴訟の論点になってるんです。で、あちこち取材してて、私それが、しょうがないんですけど、やっぱりとても悔しくて、なぜかというのは、事故調の報告書、国会事故調も政府事故調もそうですけど、2012年の時点での取りまとめなんですね。事故が2011年で、12年の報告書など、何もまだ分かってない時期のもので、評価ができていたはずなんです。で、津波で事故が起こりました。以上って終わっていて、で、全国で30ある集団訴訟、原告の方が1万2000人いるんですけど、いろいろな戦いが、事故と津波ということが論点になってしまっているというのは、地震で起こったんじゃないのとか、他にももっといろいろ問題があるんじゃないのと思うんですけど、事故調の報告書にまとめられてない以上、そこが論点になってしまっています。で、原子力規制庁でもなく、ひょっとしたら原発事故は津波じゃなくて地震で起こったんじゃないのっていうことをずっと追求し続けているのが、新潟県の技術委員会なんですけど、新潟県の技術委員会はすごく厳しくいろいろなことを引き出して、2016年にメルトダウンを東京電力が隠蔽してたことなども引き出しました。けど、脱原発、東京電力に対して厳しかった知事、泉田元知事で、泉田元知事で、米山元知事ですね。で、その次に原発推進の県知事に変わった後、県はやはり原発推進側に舵を切り、そしてこの技術委員会の委員の半分を再任しないということが1月20日に出てきました。技術委員会だけが地震と原発事故を議論し続けていたことだったので、この技術委員会のメンバーが変わるということは、新潟のことだけでなく、本当に日本にとって大きなことだと思います。地震で原発事故が起こったとなると、全国の原発の再稼働、日本は地震が多い国なので、それに影響があるので、なので、原発推進の知事は技術委員会の委員を変えたいんだと思います。で、それは不当だということで記者会見もされていましたね。次、皆さんにお伝えしたいことは、農家の方々の戦いです。2012年から福島県の農民連の方々が、もう100人、200人で東京に来られ、福島から東京に来られ、様々な交渉要望をされておられます。で、たくさんいろいろ戦いをされておられるんですけど、そのうちの重要な交渉の一つとして、自分たちの被爆はどこが対策をしてくれるんだと、どこが責任を取ってくれるんだということも話されています。で、原発事故の後、福島の農民連の方々は放射性物質のこと、放射線防護のことを勉強され、私も自国勉強したんですけど、で、原発事故の後、日本の政府の対応は空間線量だけ測って対応してるんですね。それで高いか低いかの話をしている。けどそうではなくて、もともと日本の法律では放射線防護というのは空間線量だけではなく、表面の汚染がどうかということも重要な指標の一つなので、空間線量だけでなく土壌の土の表面を測ってくれということを農民連の方々はずっと訴えておられます。で、1kg中どれぐらい
放射性物質が入っているかっていう濃度ではなく、表面にどれくらい汚染があるのか。なぜかというと、表面に汚染があると、やっぱりこう、風で舞い上がったりして、内部被曝の危険性あるからですね。外部被曝の放射線だけでなく、吸い込んでしまう可能性があるので、表面の汚染を測ってくれということをずっと訴えておられます。これは農民連の方々の話とは別で、福島県の農家の皆様へという資料で、これはその農民連の方々だけではなく、避難解除をして戻って農業を再開される方々へのパンフレット、説明会で配られているものです。で、農作業で気をつけること、追加被曝を小さくするにはという、この右半分のものがメインなんですけど、説明会に一度取材に行きましたね。農作業を行うときは、なるべく長袖長ズボンマスクを。土ぼこりが立つところで飲食や喫煙を避けましょう。外での作業が終わったら、摂取も室内に持ち込まれないように服を着替えましょう。で、土やほこりを流し落とすことで、うがいをしっかりすることで摂取も落とせます。摂取も選択することで落とせますというような説明会が行われ、説明会の中では、線量が高い道を通るときは、除染されてないことが予想される道を通るときは、できるだけ息を止めて、小走りで駆け抜けるなどの対策をすれば、追加被曝を下げられますとか、土ぼこりを吸い込んでしまったら、すぐに鼻をかんでうがいをしたら、内部被曝を防げますとか、そういう説明会が行われています。で、これと同じようなことは2011年の、原発事故の後、避難区域じゃなく通常に農業を続ける方々にも、同じように資料が配られ、説明があったそうです。で、農民連の方々は、自分たちの被曝の問題に関して、そのような状況では放射線管理区域で農業を続けているのと同じことなので、きちんと農場、樹園地を、田んぼを一筆ごとに測定して、どのような職業被曝を自分たちはしているのか、きちんと出してくれ、対策を取ってくれということを要望されておられます。野木市をね、このね、農電機さんに呆れる。お空から測っては水系値。なんで地べたわかんないのよ。今まで樹園地全然違う。上から測って水系値でしょ。なんで一度と測んないのよ。土壌って全部ね、放射性物質ってきれいにひっぺり振られないの。いろいろほとんどいっぱい出てきてるの。それが我々農家にとっては嫌なのよ。食べたか。その点が、一体はこのぐらいで安定ですみたいな。でも違うんだよ、見ていくつもと。そうしないと、本当にね、笑いを要求したような健康とか、これね、実際に直ちに影響を与えるのが古いから。何が心配かというと、次の世代の子なんかに心配とか言ってるわけよ、これ。安心して、農家側に農地を譲っていいかどうかということもね、あるわけよ。どのぐらいのことを教えられてるか。普通忘れるわけないんだよ。そうなの。ベクレルで測ってくれる。そう。いやもうこっちこの辺に来てる。それもキログラム。ちょっとなんか音声の状態が悪くて申し訳ないです。一旦切って、じゃあ次の動画も行きましょう。はい、測定というのは農家の方々のその労働安全の観点ではなく、食の安定供給のための測定だということを口を滑らしてしまって、そして農家の方々が怒るという場面もあります。どうぞ見てください。我々の目的としましては、繰り返しになりますけれども、食が安心であるとか、食が安定供給ということを目的に。いや、俺は体どうするんだよ。食い物だけに普通な元気だけなんだっていう考え方は。いや、俺は体どうするんだよ。風を吹くんだよ。埃が舞うんだよ。吸うんだよ。目に入るんだよ。いいのか、これは。それは俺が関係ない。食い物に普通だけでも OK なあんたたちは。農民はどうなってもいいのか。そういう作りは実際その関連した話なんだけど、みんな放射能を振った現状にどういう影響があるかっていうのを見たでしょ。農家の人は見てるの。振った時にね、びっくりするような現状が起きたんだよ。草がね、びっくりするような、作ったような、緑っていう黒々とした、それもすごい大きくなって、
そういう状態を見てるから農家の人は怖いって言ってんの。それが影響ないわけないんだよね、人間の体にも。まあ私のは年を取ってからお先短いからどうなってもっていう考えの人もあるかもしれないけど、これから子供と馬を今までいくんだから、それを測ってほしいって言ってるの。だからそれを見てる私たちが困るの。あなたたちは見てないから分かんないの。目に見えたんだよ。だよね。なんでそれを国がやらないのかわからない。なんでやりたくないの？一回それで技術がとりあえずやってるんですよ。あんな時測ろうよ。東京の測ろうって言ったじゃないですか。空から測るよりかがんでかね。いいっすよ。一回だけ約束してよ。毎年言ってたよ。いや、今の絶対測れるっていう余裕だ。でも最初の一歩として、一箇所測ってるんですか？いやいや、検討して持ち帰ってよ。いいですか？もうちょっと。ですので、その農地の女性なんかも、その中でやっていただいて、そういった空間作業を下がった中でですね、作業をいただければ、基本的には健康なきちんと安全にですね、この作業をいただけるんじゃないか、そういう意味や、私のことでですね、そういう健康面でのそういう密度の調査というのはなかなか難しいのではないかということを申し上げます。農民の命なんだと思ってんだよ。命の手作りだから自分の命でやるかな。私、さっき言ったこういうの1万2000ベクレルあるんですよ。ね、で空間線量は、ね、0.02なの。目の前にあるその配分が1万2000ベクレルですよ。1メートルぐらいしか離れませんよ。空間線量計の 0.02 なの。だから土地一帯がそこにどれぐらいの汚染とされた土壌があるかと、空間線量ってそんなに近いわけだと、そのぐらいの量だと把握できないから、低いよ、絶対。そういう知見なんか持ってないでしょ。これがでも1万2000ベクレルなら飛ぶんだよ、土だと。我々するよ。そして、県やなんか説明してきてもね、マスクをしてくださいでしょ。あとは汚れた服はきれいに洗いましょう。危険なものには近づかないでください。あと鼻に入ったら噛んだらきちんと鼻を噛みましょうだもんね。こんなもんなんだから。園地では飲食しないでください。そう言われてんだよ。いや本当に言われてるんですよ。お産の管理組合。そういうことになってるわけですよ。それでなんかさ、守られてないよね、農民で、我々。ちょっと長めの動画ですけど、見ていただきました。ちなみにこれは2019年の4月の交渉の動画です。で、2020年コロナになってから、あまり、たくさんの人数で東京に来ることが難しくなって、人数をすごく絞って、10人弱で交渉は続いているんですけど、同じように被爆の対策、責任を求めておられます。けど、それがやっぱり、日本どころか多分福島の方々でもこういう、交渉されている、こういう声があるということはなかなかニュースになってないのではないかと思います。福島県福島市の農家の方で、大越さんとおっしゃる方なんですけど、今日見てくださってます。大越さん、ありがとうございます。大越さん、原発事故直後は行政が言う通り、報道の言う通り、事故の問題はないと思って、通常通り福島市で農業をされ、そして生活をされていたそうです。で、その後、検討委員会などに傍聴にも来られるようになり、そしてご自身も甲状腺がんが見つかり、県立医大で手術をされました。で、その高齢の方の甲状腺がんは進行が遅いと言われてたんですけど、大越さんにいろいろお話を当時伺ってたんですけど、びっくりするぐらい進行が早くて、すぐに摘出した方がいいと言われて手術をしたとのことでした。大越さんに伺うと、2011年は事故は問題がないと思っていたので、2011年の6月に山菜を取りに山に入り、そして山の沢の水をすくって暑かったし、飲んでおられたそうなんですね。で、その福島県福島市の山の沢の水がとても汚染されていたということを知ったのは、
随分後です。なので、病室で、あの時飲んだ沢の水が悪かったのかね。やっぱりあれは飲んだらダメだったんだねっていうことを話をされておられました。けど、大越さんがその沢の水を飲んでどれだけ内部被爆評価をしたのかということは一切評価はされておられません。大越さんの話ね、もうたくさんしたいんですけど、次に行きましょう。切り捨てられた内部被爆で。大越さんだけでなく、事故直後の様々な内部被爆というのは、あちこちでたくさん隠されていると思います。その話に関して一件話をさせてください。2015年に飯舘村の方と私がバチカンのフランシスコ教皇様に手紙を書きまして、それを勝江司教様が届けてくださった時の話です。で、その後フランシスコ教皇が原発の安全性に言及するのを異例というニュースになりました。で、もうこれは本当に当時、ヘッセン州のナッサウの福音教会と日本カトリック正義と平和協議会の方々のお力をいただいたんですけど、次行ってください。お手紙を渡せただけでなくて、その後、教皇様から私も、飯舘村の相沢さんもお返事をいただきました。このあたりのことを全部は私のウェブの記事に書いてあるので、興味ある方は読んでください。お伝えしたかったのは、飯舘村の相沢さんがフランシスコ教皇に書いた手紙の内容です。読み上げます。私は福島県の飯舘村の相沢匠と言います。飯舘村は今回の原発事故で最も汚染された地区です。また最も避難が遅れた地区でもあります。この地区で起きたことをお知らせしたいのです。この話は私自身の罪の告白にもなります。事故直後、原発から離れた山村である飯舘村には津波を逃れた人々が避難してきました。また原発事故を恐れた人々も避難してきました。人々はいくつかの山を隔てた飯舘村であれば安全だと考えたのです。当時私は村の小学校で働いていました。その体育館は村で最も大きな彼らのための避難所となりました。13日の開設から18日の閉鎖までの期間、避難所にとどまり働いていました。2011年の3月は季節外れの雪が降る寒い日々でした。体育館の暖房は十分ではありません。避難してきた方々にはお年寄りも多く、寒さと高血圧を原因とした脳一血や心筋梗塞が心配でした。薬もありません。私たちにできることは、水分を多く取らせることだけでした。しかしその後、飯舘村の水道水が放射性物質で汚染されていたことが明らかになったのです。飯舘村に避難指示が出て以降、私は自分たち飯舘村の住民に何が起きたのかを調べました。いくつかの記録を調べていく中で、飯舘村の井戸水を使っていた家庭より、避難所に来ていた人々の被爆量が大きいことに気づきました。私は沈黙してしまいました。政府は飯舘村の住民に対してさえ、健康被害は発生しないというスタンスをとっています。科学者は被爆による健康被害を危惧する人々を愚かであると罵ります。事実を口にすることは、今現在幸せに生活している当時の避難者の人生に影を落とすだけかもしれないのです。私はカトリック信者ではありませんが、神に祈ります。どうか私の罪を罰してください。沈黙していたのは私です。彼らは水道水の汚染が深刻だった可能性を知らされていないのです。知っていたのは私です。この手紙を飯舘村の相沢さんは教皇に書きたいと話していました。で、私はこの相沢さんの悩みを2011年から聞いていたんですね。飯舘村で小児甲状腺の透過線量、被爆線量を測っていたとき、それを案内していたのが彼で、当時事故直後、いろんなことがあった話の中にこの話も聞きました。避難所、南相馬から飯舘村に2000人ほど避難されておられ、その方々が飲んでいた簡易水道の汚染が、飯舘村の村民の方々が使っていた水より高かったということを彼はとても気にしていました。多分避難所にいる方々は自分がどのような水を飲んでいたのかを知らないだろうと。もちろん相沢さんもお水飲んでくださいって言ってる時はご存じなかったんですけどね。で、その後私は避難していた南相馬から飯舘村の避難所に行った2000人のうち3人の方を探し当てて伺ったんですけど、避難所で出てきた水の話を知っている方はやはり一人もおられませんでした。で、最後に少しだけ私がずっと話をしてこなかったことを言おうと思うんですけど、
原発事故直後、まあもちろん、いろいろな畑や農作物が汚染され、これは茨城県のデータなんですね。福島県の隣の県です。南の県ですね。福島県の南の県。茨城県のこのデータが公的な行政のデータとして初めての農作物の汚染を公表したデータです。3月19日にほうれん草が 1kg 中1万5000ベクレルあるという、汚染されているという資料です。で、その後いろいろ食物の出荷停止制限がかかっていくわけなんですね。つまり、おそらく出荷停止制限を逃れて流通していった食べ物というのはかなりあったと思います。そして、出荷停止制限がかかった農作物というのは一体どうなるんだろうと当時私知りたかったんですね。で、放射性廃棄物の汚染されたものをどうやって捨てるのかというのは、2011年は何も決まっていなくて、2011年の10月にやっと 1kg 中8000ベクレル以上のものは国が処分をするという法律が、特措法が決まり、それが施行されるのは、始まるのは2012年1月からだったんです。なので2011年は、このような汚染されたものをどうやって処分するのかというのが決まっていなかったので、いろんなところに汚染されてるだろうと思うものが山積みになって困ってるっていう話を聞いていて、このような出荷停止制限がかかった農作物はどうなっているのかということを、出荷停止制限がかかっていた自治体に連絡して聞きました。そうすると、ブルーシートをかけて、舞い散らないようにして、もう一度飛散しないようにして、畑に置いてあるはずだということだったんですね。で、あちこちの地域で出荷停止制限がかかっている近所の住んでるお住まいのあちこちの方に、ブルーシートかけてある写真が欲しいから撮ってきてくれないってお願いをしたんですけど、なかったんです。ブルーシートかかってるところがないという連絡が来て、そしてその後、どういう処分をしたのかというのをいくつか聞きに行ったんですけど、そうすると、当時、出荷停止制限がかかった後、もったいないので、避難所に持って行って、食料として提供したということを何件か聞きました。おそらく本当に悪気はなかったし、自分も食べるし、食料がなくて、当時本当に汚染を恐れて、食料がなかなか入ってこない地域があったんですね。トラックが入ってこなかった。なので、良かれと思って、出荷停止制限がかかっていたキャベツや葉物を届けていた方々もおられました。で、どこの人がどこの避難所に持っていったのかということを私は書けないと、出せないと思って書いていません。なぜならば、飯舘村の相沢さんのように、バチカンの教皇に罰されたいと、これは自分が沈黙をした自分が悪いと、そのようにとても心の負担になるだろうと思ったからです。で、他にも、福島県から別のところに移住をされた方の親御さんが農家の方で、で、同じように、父親が、親父が事故直後、出荷停止制限かかったものを避難所に持ってったよって、あそこに持ってったよっておっしゃる方もおられました。で、まあ、親御さんとすごい喧嘩をして自分が移住して、まあ、その親御さんにとても喧嘩をした腹いせのような形で、親父が間違ってるっていうことを知らせたいからそれを書いてくれというふうな、ちょっと復讐の意味での情報提供みたいなのもあったので、それも私は、書いていません。そしてその後、その方と会うと、本当は私がそのことを書いて、親父がそこに住めなくなって、そうしたら親父も汚染地域から出て行ってくれるんではないかと。やはり、そういう意味で、出荷停止制限がかかったものを避難所に届けたことを書いてほしいと言われたことがありました。で、そのような形で本当に2011年の内部被曝の情報というのは闇に葬られています。こんななんかちっぽけな私がちょっと取材をしただけでいろいろお話を伺えるようなことは多分
行政でもどこでも聞き取ろうと思えばできるはずです。けどそれがされておらず、内部被爆はほとんどなく、2011年の被爆線量もあまり問題はなく、そして一番初め冒頭にお話ししたような、どうせ被爆の影響ないんだから100年経たないとわからないんだから今何も調査をしなくていいというような人が健康調査をしています。何か取り留めのないようなことをたくさん話してしまいましたが、眞子だいぶさん、カットしちゃった本当にしね。ごめんなさい。はい、ありがとうもうそろそろですよね。ございます。もう終わりになります。はい。なんか、もうね、日本ではもう11時半になってしまいましたよね。はい本当に衝撃的なお話で、眞子さんだからこそお話しいただけることいろいろで、もうこれからもずっと聞いていきたいことばかりなんですが、一つだけ最後に、一つだけ質問を読ませていただきます。眞子さんが書かれた記事はどのメディアで読めるのでしょうか。なかなか見つけられず残念です。これだけ熱心に取材されているので、発言される場が少ないのがもったいないと思いますという意見をいただいているんですが、眞子さん、健さんが紹介している場所などがありましたらどうぞお答えください。ありがとうございます。いろいろあちこちで書いてあるんですけど、ウェブ上のおしどりポータルサイト、LCM プレスというところで、今はいろいろとまとめています。ちょっとね、そこに書いてるのすごいなんか難解で分かりにくいんですけど、いろいろそこで今後も出していきたいと思います。ゆうさんごめんなさい、本当に長くなって。とんでもないです。いや、私も本当は聞きたいことたくさんあるし、皆さんもそうだと思うんで、それは本当に時間でやめなければいけないのはとてももったいないんですけども、最後に眞子さん、健さんからどうしてもこれだけは最後に言いたいっていうことがあれば、どうぞお願いします。はい。今日長い間こうやってオンラインで見ていただき、本当にありがとうございます。で、原発事故のことだけでなくて、物事をどう考えるのか、どう情報に接するのかっていうのは、私たちが社会を作っていく基本ですし、コロナの中、どうやってくぐり抜けていくかということにもつながると思います。あと、フェイクニュースも溢れてるんですね。はい。きっと情報って簡単に整形できるもので、でもそれを、基準値って何なのか、どういう判断でどうなってるのかっていうのを丁寧に辿っていくことっていうのはどの問題でもできて、それを繰り返していく人が多いことが、その割合が多いことが世の中をちょっとずつ微調整していい方向に持っていくんじゃないかと思いますので、はい、そういう方が増えるといいなと、つながってくださるといいなと思います。そして見てくださる方々とね、私、今日どんな方が見てくださってるか、リストをピャーって見せていただいたんですけど、今まですごく助けてくださってる方々がたくさん今日見てくださっているので、本当にそれが私は嬉しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。でね、あと1個。原発事故が続いて10年ですけど、今はめちゃくちゃね、10年続いて10年目みたいになってるので、取材も多いし、注目されてるし、いろいろ話題になるんですけど、私一番怖いのは、一番私本気出さないといけないと思ってるのは、2021年の3月12日から10年目以降だと思ってるんですね。11年目、12年目に向けて、もっとちょっと本気出さないと思っていますので、どうぞ皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。本当やね。ね。はい。ありがとうございます。私たちはい、よそ者ネットでもまた眞子さん、健さんをお招きするこういう講演会を持てればいいと思っています。それでは、そろそろ時間も迫りましたので終了させていただきたいと思います。お話ししていただきたいことはたくさんありますけど、これからまた、眞子さん、健さんにはまた必ずお会いできるものと思っております。一つ私の方から、眞子さん、健さんは本来はご夫婦の漫才コンビですけれども、福島の事故以来、フリージャーナリストとして目まぐるしい活躍をされています。視聴者の皆さんの中でも、お二人のこの取材活動を応援したいという方がいらっしゃいましたら、ぜひご寄付をお願いしたいと思います。それでは今日は遅い時間に眞子さん、健さん、本当にありがとうございました。本当に、じゃあ、アコーディオンせっかく持ってらっしゃるんで、お願いします。人生はまるで探す楽しいことがいっぱい。皆さん、ケンちゃんに注目してくださいね。時にはダンス、時にはピアノ、生活は綱渡り。見えない。そうだね。イエセラセラ、なるようになるわ。先のことなど
わからないケセラセラケセラセラ今日ご覧の方がこの先羽ばたきますように。ありがとうございます。ありがとうございました。もういらない原発捨てちまえ。生まれてくる子供たち守るため、たった一つのみんなの地球を壊すことは許せない。許せ